ちは超バテバテで喉乾いてて、自分の居場所も分かんないんだから、いい加減黙っていい子にしててくれない？大丈夫だって。砂漠のど真ん中で脱水状態だし、ほんと最悪だけど、きっとなんとかなる。ほっといてよエイデン。何？大丈夫エイデン、怖がる必要ないよ。あの、突然お邪魔してすみません。あの、一晩泊まれる場所を探してて、もしよければ。他に行け。悪いな。あの、待って。数時間寝られる場所さえあれば、それで十分なんです。あの、そしたら出て行きます。ダメだと言ってるだろ。もう行くんだ。年齢をして、いや。Es paso, acurinao, dobone, zarahe, edinne. Ote ye, katnaas tad, bendako, ne dos kas. Ado a bendago no dos to. Iizo, tomete yaro. Haitte. Namae wa? Ah, Jody.ポールだ。息子のコリーとジェイ、私の母シマサニだ。返事はしないが気にするな、何年も喋っていない。これから夕飯だが、一緒に食べるかね？あ、ええ、ええ、ありがとう。
ここじゃヒッチハイカーは珍しい。どこに行くんだい？ただずっと旅してるんです。旅し続ければそのうち行き先が見つかるって。なるほど。ここはすごく町から遠いけど、うん、先祖代々ここで暮らしてる。ここで生まれ、ここで死ぬ。息子たちには町に行けと言ったが、だが家族と残ることにしたようだ。この辺では牧場はあんまり見ないけど、仲間は皆町に越していった。厳しい暮らしさ。馬を飼ってるの？ああ、マスタングさ。チュロスもたくさんいるよ。チュロス？羊だ。羊毛とミルクを売っている。多くはないが収入源だ。もう遅い。あとはジェイに聞け。おやすみ。部屋から出るな。何が聞こえても。聞こえてもってどういう意味？命が惜しいか？なら鍵をかけて朝まで出る。変なところだけど大丈夫。明日にはここから遠くに行けるはず。おやすみエイデン。
部屋から出るな。何が聞こえたんだ。ベッドに戻って朝には出て行け。疲れてたろ。起こさないよう言っといた。ありがとう。だいぶ生き返った。コーヒーがある。
そろそろ行きます。ありがとう。牧場には山ほど仕事がある。もう何日かここに残って手伝うかい？金は払えない。だが寝られるし食事もある。どうだね？ええ、じゃあぜひ。よし。コリーの部屋に作業着がある。外で会おう。準備いいか？いつでも OK。 羊の水やりだ。できそうか？うん。しばらくいるの？そうなるかな。やった！いや、手助けはありがたいし。ありがとう。ああ、納屋から干し草を運んでくれ。どうも。私はジョディです。しばらくここでお世話になることになりました。よろしくお願いします。すごく綺麗。これご自分で？助けてエイデン。落ち着いてエイデン。一個でいいの。全部は必要ないんだってば。なあジョディ、ランチは？オッケー、これ終わらせてからでいい？その辺に置いてくれ。ありがとう。さあ昼だ。息子たちと食べておいで。
あなたは？後で。まだやることがある。オッケー、また後で。座って。ありがとう。牧場って忙しいんだね。ああ、ジェイが馬を世話して、俺がチロスを見て、親父はとにかく何でもやる、うん、他のナバホ族の牧場は何年か前は50くらいあったよ。今は俺たちだけ。他の奴らは怖がって。他の奴らは都会に移った。砂漠が嫌なんだろ。羊の死体は何があったの？嵐だ。小屋から逃げ出して砂で窒息した。昨日の夜ドア開けた時、私見たんだ。あの、確かに外に人がいた。一体何のことだ？きっと夢だろ。質問ばかりだな。だってわからないことだらけだもん。ダメ？じゃあ俺が質問する番だ。どこから来た？ここで何してる？言いたくないだろ。だから秘密は胸にしまって、あまり詮索するな。じゃあな、仕事に戻る。なあ、気にするなよ、ジョディ。本当はいいやつなんだぜ。だろうね。じゃあ、そろそろ戻るよ。ポールが怒る。また後で。何やってんの私。あの、他にやることあります？いや、でも息子は何かあるかもな。オッケー、わかった。ジェイのところに行こう。傲慢で頑固、しかも協調性がない。やってみてもいい？馬を扱ったことは？ない。好きにしろ。こいつは悪しきだ。こんにちは、悪しき。怖がらないで、近づいてもいい？
悪しき。悪くないでしょ、ね。どう？私のこと気に入った？ねえ、エイデン。馬に乗ってみたくない？囲いに連れてって。どうやったんだ？それは企業秘密。少し見直したよ。シャワーを浴びたかったら納屋の裏だ。レディーファースト。どうもありがとう。それでそいつ走り去ってさ、二度と現れなかったって。さあ寝る時間だ。何が起きてるの？なんで家中鍵をかけるのよ。部屋に戻るんだ、ジョニー。何があっても出てきちゃダメだ。昨日の羊のような危険な目に遭わせたくない。何なの？教えてよ、ポール。何が起きてるの？とにかく部屋に行きなさい。どうせ何もできない。
ジョディ、ジョディ、中にいろと言っただろう。死にたいのか。何が起きてるの。あれは何なの。だから言っただろう、中にいろと。ごまかさないで教えて。いい加減本当のこと言ってよ。エイツォだ。あれはただ血を流したがってる。手の打ちようがない。相手はレイコンだ。レイはこの世の住人じゃない。何か理由があるはず。覚えてる？アシキ、友達だよね。今からアブミに足をかけて登るからね。オッケー。ごめんね、ごめん。次は気をつける。まずは前進する方法。ねえ、どう？アシキ、結構いい感じでしょ。そいつに企業秘密とやらを聞くか。今から牧場にチュロスの世話をしに行くけど、来るか。行く。じゃあ行くぞ。やあ。ね、話したくないのは分かってるけど、昨夜何が起こったか知りたいの。ポールがレイコンだって、これが初めてじゃないんでしょ。エイツはずっとここにいる。夜に現れて魂を奪っていく。部族の長老たちは呪いだって、この地に住むために払った代償だと。危険なところなのに、お父さんはここを離れたがらなかったの。ああ、親父には精霊は世界の一部なんだ。岩や砂漠の砂みたいに変えられない存在だから、共存しなきゃならない。今度は俺が質問する番だ。砂漠のど真ん中で本当は何してる？何かから逃げてるみたいだ。過去を忘れようとしてる。やり直すために自分から逃げてるのかもね。同じだな。お前も暗い秘密を持ってるんだろ。私、
私実は。その。おうしゃじゃ。The bear barshak a I ah she in the dish is ポールだ。井戸が壊れて牧場に水が足りてない。帰りに見てかないと。私が見てこようか。ああ、何もできないとは思うけど。やるだけやってみる。井戸はどこなの？ああ、あっちだ。風車がある。目立つはずだ。オッケー。じゃあまた後でね。ああ、またな。やって、エイデン。ナイス、エイデン。ポンプが動き出した。
があるの？何か見える？エイデン、霊体が要塞の兵士を虐殺。これがエイゾ。私が投資した場所。儀式の覆面をつけてた。
とう、エイデン。これには語符がない。5つ目の語符、赤ちゃんの首に巻いた。力を貸して、何があったか確かめないと。今のじゃ早すぎる。わからないよ。これじゃなんかよくわからないよ。何かが欠けてるみたいで。ポールに語符を見せよう。何か知ってるかも。私は災いを呼んでばかり。したように、それに
これもくれた。5つ目の古墳。全ての始まり、注意してみないと。隅々まで覚えて。召喚した。我を忘れ、侵略者たちを憎み、精霊を呼び出し、敵を殺し、復讐を果たしたが、精霊は満たされず、血を欲して、あの英雄像が戻ってきた。我らの命を奪いに。あなたの先祖が家を守ってくれているんですね。過ちを知り、己のもたらした悪魔から我らを守るために戻ってきた。霊体を連れてくることができたなら、あの世に送り返す方法もあるはず。彼らは儀式を行って道を開いた。呪文なら今も覚えているが、儀式は遠い昔に失われてしまった。私、儀式をこの目で見たんです。準備するから呪文を唱えてくれませんか。急いで、奴が来る。炎、家の前に火を焚かないと。アンテナの5人目になれる。サークルに入る。
さに。今から行く場所によそ者が来るのは初めてだ。何百年もの間そこに部族の死者を埋めてきた。とても神聖な土地だ。これはあなたの先祖の骨。きっと仲間と一緒に埋められたいと思っていたはず。
決めたんだな。行くのか。やるべきことがあるの。ずっとこの力は呪いだって思ってた。でもそれは違う。この力で人を助けて自分自身を見つける。君には世話になった。私たちと部族の記憶と感謝しきれない。行き詰まることがあれば戻ってこい。待ってるよ。寂しくなるよ。私もコリー、絶対忘れない。アシュキーがとても悲しがるだろうな。いつか愛に戻ってくるね。なあジョディ、まさか歩いていくつもりなの？時間かかったが走るようになった。持っていきなさい。感謝の印だよ。ありがとう。